ラジオダンブラーの隠れ家表部屋2。はい、どうも皆さんこんばんは、ダンブラーです。はい、今週の日曜ラジオですね、始めていきたいと思います。はい、本日が10月の9日の日曜日ですね。はい、ラジオの方を始めていきます。よろしくお願いします。はい、10月の前半ですが、だいぶ涼しくなりましたね。いかがでしょうか。まあ、地域によって多少違いあると思うんですけども、だいぶ涼しくなったと思うんですけどね。今週から、まあ、どこどか日によってはなんとかこう寒いというかね、もういきなりなんとか冬到来かぐらいに思うほどに、ね、寒くなった、ような日も、出てくるくらいにね、急に涼しくなったなというふうに感じます。まあ良かったですよね。まああんまりこう急に寒くなれるのは困るっちゃ困るんですけど、本当にまあ繰り返し、言うんですけど、自分は。まあ今年の2022年の夏っていうのはいろんな意味でね、すごくしんどい夏だったと思うんで、なイメージもあんまり良くないしね、まあ、はよ、なんていうか、暑い、時期が終わってね、まあそれ良かったんじゃないかなというふうに思います。はい。まあ、そんな、10月の9日、今週のラジオですけども、今週もですね、自分の発信関係のいろんな話をしていこうかなと思います。はい。YouTube チャンネルの方はですね、あまり、特に変わっておりません。はい。まあ、いつも通り、平常運転でやっているということくらいかな。はい。まあ、たまにラジオやったりとかいうことですね。メインチャンネルの方はね。まあ、たまにラジオやったり、ライブ配信やったりということぐらいですね。で、まあ、サブチャンネルの方はサブチャンネルの方で、今後頑張ってやっていきたいなという意気込みだけで、まあ、あんまりこう、いろんなゲームの動画っていうのをこう、頻繁に出せてはいないんですけども、前々から言っている通り、今後、より一層力を入れて、やっていきたいなと思ってます。はい。まあ、多分ね、先々週のラジオで、触れましたけど、まあ、いろんなこう、ブログにね、連動してるんで、サブチャンネルの方は、ブログ記事に、ね。まあ、いろんなこう、幅広に、ロールプレイングゲーム中心にね、取り扱っていくっていうことに、なりましたから、まあまあ、それ関連でね、動画あった方が分かりやすいこととかっていうのは、まあ、動画とかで報道したりとかすると思うんでね、まあ、おのずと、サブチャンネルの方はね、いずれいろんなこうゲームの動画とかっていうのが増えてきて、まあ、それで、ちょっとね、幅が広がったらいいなと思ってます。はい。で、まあ、メインはブログの執筆ですけども、まあ、そうですね。まあ、まず、シビライゼーション6が、あまり進捗は良くないんですけど、まあ、なんとか、今月いっぱい、10月いっぱいでですね、指導者と文明の記事を書き上げて、まあ来月、11月からね、休止していた、プレイ動画とか、そういうのの再開とかね、まあそういうところにつなげていこうかなと思って、いるということです。まあ、もう1ヶ月遅れちゃったんでね、ちょっと開き直って、まあもう今月いっぱい、の間に終わればいいかなということで、他のゲームの発信とかとね、まあ、並行しながら作業を進めているということです。で、それから、あ、そうそう、先週のね、ラジオで、紹介させていただきましたけど、新しいね、3D ダンジョン RPG の和風作品ということで、残月の砂丘というね、ゲームが、先月の末に発売をしましたけども、まあこれも、だいぶ攻略が進みまして、まあまあほとんど、記事書き上げたのかな。まああんまりこう、やり込み要素がものすごい強いゲームではね、まあ低価格のゲームなのでっていうことありますけど、そんなに強くないので、まあ多分もうちょいかな。で、記事全部書き上がって、まあ、ひとまず完結になるかなというふうに思っております。まあ、やっぱロールプレイングゲームはね、まあ、今、そういう、ここでも紹介させていただいた和風のゲーム、関連のゲームももちろんそうですし、まあ、それ以外の、ゲームについてもね、いろいろとこう、本当に
久々に また発信再開してみて、なるほどこんな感じだったなっていうのを今思い出してきたところなんですけど、やっぱりこうパパパッとこう進みますね。ゲームの種類にもよりますけど、シビライゼーションとかだとね、本当に全く終わりが見えないですけど、なんていうか、こう、記事の本数がね、500本とかね、そういうのないですからね、さすがにね、普通のロールプレイングゲームでは、テンポよく、記事書いていって、で、まあ、新しいゲームにまた移っていってみたいなね、まあ、そんな感じになってくるので、やっぱりまあ、ストラテジーとか、あるいは、アクションもね、エンドコンテンツ結構あるものについては、長くなりますけど、まあそういうのに比べてテンポはいいのかなと思います。で、一応まあ大体、残月の砂丘も書き上がって、終わりになってくると思いますので、とりあえず、今月、10月に予定していた、新作系のゲームだと、大体予定終わったかなということですね。なんでまあ一応一区切りがつきましたので、また、シビライゼーションのね、記事とか、あとまあゴーストオブツシマの記事なんかもね、長く書いてるんですけど、そういうこう、長期的にね、長く発信してるゲームの記事について、また、空いた時間で書き足したりとかっていうことをして、今月は過ごしていこうかなと思っております。で、またですね、来月11月がね、忙しいんですよ。来月11月はね、だいぶなんか、やりたいなと思うようなゲームが結構発売するので、また、忙しくなってくるかなと思います。で、和風のゲームっていうね、くくりじゃないですけども、結構、リメイクの作品とかでも、自分がやりたいなというふうに思っているゲームがいくつか、発売するもんですから、来月と、まあ、12月にも、なるのかな。11月、12月ですね。正確にはね。はい。年末、その2つの月はね、リメイクラッシュが続くので、だいぶそれで忙しくなってくると思います。なので、まあ、ちょっと和風のゲームとね、関係ないですけど、まあ、このチャンネル、自分のラジオ聞かれてる方でですね、まあ、大体、僕と、まあ、同年代ぐらいの世代の方っていうのは、まあ、懐かしの、ゲームというものが、またリメイクで発売していくんじゃないかと思いますんでね、まあ、ブログの方、お読みいただいてる方、もしね、その辺の世代の方とかで、興味ある方はね、そういうリメイク作品とかまた発信していきたいと思いますのでよろしくお願いしますということですね。まあ11月、12月はその辺が多くなってくるのかな。まあ、それやりながらちょっと、新しい、和風ゲームとかを探したりとか、いうことをしていきつつ、まあ、あと、新しいゲームのね、あれ、やるのもそうですけど、ちょっとストラテジーはね、やっぱ長くやんないと、時間がね、だいぶかかっちゃうんで、シビライゼーション。それから、まあ、信長の野望の新生ですね。まあ、信長の野望新生も、おそらく、本当に本格的にね、発信とかで取り上げ始めるのは、まあ、パワーアップキット来てからにね、どうせ、もう、いろんなこう、多分、並行していろんなゲームやってるんで、自分も、まあ、なっちゃうかなと思うんですけど、まあ、一応、パワーアップキットいつ来るかわかりませんが、パワーアップキット来るまでに、もうちょっと、自分のプレイなんかもね、進めておきたいなと思ってるんで、まあ、時間が空きゃ、そっちに回すかなっていう、一応まあ、そういう段取りで考えてます。まあ、モンハンとかもそうなんですけど、終わりがね、全くないようなエンドコンテンツ、バリバリのゲーム、とかね、ストラテジータイプのゲームっていうのは、ひたすら、際限なく、やることができてしまうんで、まずちょっと、片付けられるものから、お片付けできるところから先に片付けてみたいなね、そういうどうしても優先順位になってしまうんでね、ロールプレイングゲームとかは終わりがありますから、まずそこから片付けてみたいな、ね、感じの、まあ、順番になってしまってます。はい。まあ、ある程度その辺が空いてきたら、また暇な時間で、終わりがない系のね、ゲームっていうのを、いろいろと進めて。で、まあ、信長の野望なんかについても、そういうのがこう、だんだん進んできて、
パワープティと出るまでにね、ある程度はこう、把握できて、まとまりはいいかなっていうようなね、まあ、スケジュール感で考えております。はい。まあ、一応、ストラテジー、さすがにちょっと、これ以上増やす予定はないので、まあ、ストラテジー、特にね、ロールプレイングゲームと違って、そんななんか、もう、たくさんやりだしたら、やばいぐらいなんか人生、何周も周回プレイ必要になっちゃう感じなんで、あれはね、さすがに、時間的な都合もありますし、あれは別に、和風的な要素が登場するっていうことなければ、取り上げる予定ありませんから、まあ今のところシビライゼーションシリーズ、それからまあ信長の野望シリーズ、まあぐらいしか、選択に入ってこないと思います。まあ、それ以外のなんか、アジア系の、あれが登場する文明とかね、なんか日本的な、あれが出てくるような、そういう、ストラテジーが、発売したらですね、それはまあ積極的に、やっていこうかなと思ってるんですけど、まあ一応今んとこあんまり予定ないので、はい。ストラテジータイプについては、まあその二つが、まだまだしばらく、日本柱になってくるんじゃないかなと思っております。まあ正確には信長の野望はね、まあ新生から本当にやり始めたばっかっていう感じなんで、まあ、これからですけどね。まあ、パワーアップキットとか出てね。まあ、ゲームとして、熟成されてきて、まあ、これから先っていうね、感じになると思います。まあ、一応、そのような予定となっております。はい。ということで、そんなとこかな。はい。そんなとこですかね。うん、はい。まあ、一応、そうだね。まあ、幅広に、ロープレとかもちょっとブログでは取り扱い始めて、まぁ、ちょっと、1週間、2週間ぐらいね、またやってみましたけど、まぁ、なんとか、予想通りね、スケジュール的には、問題なさそうだなと思っております。とにかく、ね、たびたびいろんなところで発信するんですけど、自分は、ストラテジー重いんですよ、時間的にね。好きか嫌い方は別にね、ものすごい時間かかるっていう意味では重いので、まあ、ロープでなんかね、多少こう、やる本数増えてもあんまりなんていうか、ストラテジーの方が何十倍も時間かかるんで、はい。まあまあ別に大したことないかなと、それに比べるとね、いうような印象です。ですので、まああんまりこの、自分の発信スケジュール的にはね、ちょっと増えた、ブログの、関係でね、ちょっと増えたってことはあるんですが、あんまりまあ、そこは重くないかなと思うんで、まあ、それこそストラテジータイプのゲームとか、あるいはモンハンみたいに、えげつないなんていうかな、終わりのないエンドコンテンツのゲームとかね、まあ、あと自分やりませんけど、まあ、PVP のゲームとかね、そういうのとか やったりすると、まあ、スプラトゥーンみたいなね、ああいうのとかやったりすると、まあ、そう終わりがないゲームなんで、無限にね、ゲームの時間食っちゃいますから、それはなんか、ものすごいスケジュールに影響してくると思うんですけど、まあ、そういうゲームの、本数さえある程度こう、ちゃんとこう管理すればね、それ以外は別にそう、多少ゲームの本数増えようがね、減ろうが、あんま関係ないかなと。はい、いうふうな、印象ですんで。とりあえず、今後も、同じようなね、発信の、方針でやっていこうと思っております。はい、ということで今週のラジオはここで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。またどこかのラジオでお会いしましょう。お疲れ様でした。バイバイ。